はい、酒好きな俺の飲酒道を始めていきたいと思います。今回は、サントリーの、真夜中の至福。これ、限定醸造です。生ビールです。麦芽 100% ビールですね。深い余韻のビールと書いてあります。真夜中の至福。ゆったりくつろぐ贅沢なひとときに。アルコール度数 6%、原材料が麦芽とホップ。容量が 350ml です。これはコンビニで買ったんですが、コンビニ、セブンイレブンで売ってたんで買ったんですけど、結構コンビニってね、新商品が並ぶんで、スーパーだとね、まあ、売ってるとこは売ってるんですけど、売ってないところには売ってないですからね。じゃあまた、チーズ。ね、スモーク味のベビーチーズ。食べながらいただきたいと思います。乾杯。あ！なんだこれ？甘っこれ。すっげえ甘いこれ。へえ。夜中の至福。至福だよ。めちゃくちゃ甘いこれ。びっくりした。甘っ。これ甘い。ビールで久々の甘々系ビール来た。ちなみにこれは11月4日限定販売となってます。麦本来の美味しさが楽しめる麦芽 100%。麦芽を贅沢に使用し、デコクション製法で実現する濃密な旨味。深い満足を得られるアルコール度数 6%。深い余韻を感じる豊かな醸造香。いや、これは甘いわ。あ、これコンビニ限定みたいですね。サントリー4、真夜中の至福は、麦芽 100% による麦の味わいと、ふくよかな香りが特徴のビールで、深い余韻をお楽しみいただけます。パッケージは夜空をイメージし、夜にゆっくりとビールをお楽しみいただくシーンを表現しました。とかって書いてありました。これは甘い。なんか、どっかの、ブログが、ね、に載ってますけど。真夜中の至福とかいうビールあんまうまくない。サントリーから変な甘みが合わなかった。プレモルの方がうまい。それ間違いない。値段が、200円ぐらいじゃない？多分。いや、でも、プレモルの方がうまいっていうか、まあ、それ言っちゃもう型なしだろ。まあ、あくまでもあれ、プレモルはあれだからな。まあ、値段的にどうかは知らんけど。プレモルはあれ、香りですよ。これ甘さだ。なんかね、個人的にはなんかウイスキーみたいな甘さがあるね。ウイスキーの、甘いウイスキーに、日課ウイスキーの、甘いウイスキーの、ような、
味わいがすごいするんですよね。これは甘いな。まあ、ビールって大体ほら、苦いとか、っていうのがよくあると思うんですが、まあ甘い。これ飲めばまあ甘さがわかるだろうな。は？ビールって甘いとか、何それみたいな。っていう人は、まあ買ってみてもいいんじゃないですか、ね。ビールの甘さっていうか。なんか本当になんか、ウイスキーっぽいな、これなんか。後味が。なんだこれ。まあ、ブログランキング1位の、どっかのブログ。日本ブログ村っていうところのブログランキング1位の人です。のホームページっていうかブログを見ることとですね。香りからは少し甘みを感じます。甘いのではないのですが、どこかほのかに甘さを感じる。口に含むと香ばしさというかモルトの味わいがしっかり濃厚です。甘みのある味わいがかなりゆったり飲むにはぴったりだと思います。これ確かに美味しいかも。一口一口ゆっくりと飲みたいと思うビールです。これね、なんか、ウイスキーっぽい。味が、後味がね、すげえウイスキーっぽい。なんなんでしょう。ビールからウイスキーを感じたのは初めてですね。あれ？サントリーがどうやら製造会社名が変わったみたいですね。あ、本当だ、変わってる。今年のね、10月1日付でサントリー酒類、過去株式会社からサントリービール過去株式会社に変更されたっぽいです。へぇ。あ、ほんとだ。変わってる。確かに前はサントリー酒類株式会社だったよな。サントリービール株式会社になってる。まあ、どうでもいい話ですけどね。まあ。まあでもこれはうまい部類に入るでしょ。うまい部類っていうか、これはうまい部類っていうよりは、ちょっとこう、普通の、あれにはちょっと違うよね。あれがね、味がね。一般的なあのビールとだいぶ味がだいぶ違う。
だいぶ味がね、一般的なビールとだいぶ違います。やっぱなんかウイスキーっぽいな。ウイスキー？いや、なんだ、ウイスキーか？焼酎か？ウイスキーというかハイボールっぽいなんか味がする。これ結構変わった香りだねな、これな。いや、個人的にこういう香り種の方が面白くていいんですけど。まずくても香り種の方が、ネタとしていいよね。っていうか、まあ、ネタとしていいっていうか、もう大概うまいやつっていうのは大体もう、ありきたりな味しかしないんで、これ結構味違うわ。これ今までのビールの、全然違う味するね。焼酎かな？なんか焼酎っぽい味もするな。ハイボールっていうか、焼酎の水割りっぽい味するな。普通のタカラの焼酎とか、あそこら辺の水割りにしたような感じの。味がしますね。これはなかなか美味しいというよりは変わり種というまあうまいんだけどね。うまいんだけど上飲するにはちょっときついかな、これはな。こういう変わり種っていうのは結局毎日飲むとか何本も飲むとかっていうのには向いてないんですよ。飽きてくるから。もう一本でも十分、もうそろそろ飽きてきた。ぶっちゃけた話、もうね、一本で飽きちゃうんで。だから、やっぱり、こういうのは、安定のね、一本で OK みたいな。でも、あれだよな。すごいな。これ 100%、麦芽 100% ビールでここまで癖を出すっていうのはなかなかないですね。麦芽 100% ビールっていうのは、基本的に、癖が少なくて、飲みやすくて、まあ、っていうのが一般的なんですけどね。普通にあれだな、やけに癖が強いな、このビールは。まあ、バグが 100% ビールはやっぱり、かなり飲みやすい。というよりは、ほとんど、癖がないんで、ごくごく飲めちゃうんで、まあ、いっぱい飲む人とかって、とかね。
1日何本も飲むようなビールにはやはり適してはいるんですよね。まあこれは久々のあのビールでは当たりっていうか、まあ面白かったビールですね。あ、そうだ、ファミマちょっと今度行かないといけない。ファミマのね、グランドキリンのホップフルーティーっていうのが出たみたいなんで、ファミマでグランドキリンシリーズのね、まあ別にグランドキリンシリーズあんまり好きじゃないんですけど大してうまくねえんだよな、これな。これまだ飲んでないですね、緑色のやつ。ファミマ。9月23日発売。もうだいぶ前から発売してる。ファミリーマート店頭価格245円。たっけー！税込み245円とかクッソ高いかな。グランドキリンシリーズなー、高いだけでぶっちゃけた話で大してうまくねえんだよな、これな。なんかすっげえ高級感を醸し出した瓶とかさ、瓶なんだけどさ、俺、あんまり、その、うん。なんていうかな、瓶見てうまいっていう人間じゃないからね。まあ、唯一瓶で飲めるビールといえばやっぱハートランドですね。やはりキリンのハートランド。これは間違いない。あれ、ハートランドってキリンだったっけ？ハートランド。ハートランドビールのあの瓶はすげえかっけっすね。はっきり言って。あ、キリンだね。やっぱりこのハートランドビールに勝てる瓶はないでしょう。見た感じ。見た目でね。もう俺、ハートランドビールの瓶、そこら辺に飾っておきたいもんな。飾りたいぐらいかっこいいよね。あれはね。うん。まあちょっと若干大瓶がないのがちょっとあれですけどね。ハートランドなぁ、あれ、小瓶と中瓶しかないんですよね。だから 500ml のでかくても 500ml までしかないんで、633ml のやつ出してくんねえかな。頼むから出してくんねえかな。本当にさ、そしたらお前ほとんど乗員するんだけどな。もうガチで乗員パターンなんだけどな。500ml までなんですよね。確か 360ml と 500ml しかないんですよ。ハートランド。あれめちゃくちゃうまいんで、本当に大瓶出してほしいんだよな。なんとかしてくれないですかね、キリンさん。この動画見てるんだったら、本当に。多分待ち望んでる人いっぱいいると思いますけどね。まあ、俺が、まあでもな、普通に。これはハートランドやっぱりうまいと思うで。ハートランド飲んだことない人いないんじゃない？いや、いるか。まあ、ハートランドはわりかしレアだからな。販売量っていうかどこにも置いてなかったりするからね。はい、ということで4544です。ご視聴ありがとうございました。